はい、皆さん、どうも、おはようございます。玉さんです。カズマです。よろしくお願いします。お願いします。本日はですね、長野県にある小諸大橋というところに来ています。こちらはですね、まあ、やはり高いところにある橋なんですけれども、まあ、何名もやっぱり飛んでるということらしいですので、探索の方行ってみたいと思います。飛びすぎじゃないかな。頑張りましょう。はい、じゃあまずは開始の握力ですね。今日はね、暑くないんで塩飴なしで行きます。せいやっさ。56.8 まあそういうこともあるよね。ここから頑張っていきたいと思います。では行きましょう。はい、青いのよ。そうですね、これ全部青ライトついてますね。まあ大きな道だからね、車も結構通るみたいだけど。そうですね、もう結構日付変わる感じなんですけど、雨降ってきたね。ボフってよ。今バッ、そう、結構今日とした。雨の日に傘差した女性がこの橋いらっしゃるそうです。ピンポイントすぎない。いや、なんか、こういうさ、はい、まあ、どう考えても高い橋でさ、はい、青いライトはちょっとやだね。リアルです ね。でもその割に柵は低いままというか、防止になんかやってないですね。そうね、なんかトゲトゲとか生えてないし。そうですね。あとね、まあ今のところだけど花とかもないから。ああ、確かに、まあ行ってる感じでもなさそうな。まあ、でもこちらもやっぱり多いらしいですけど、お、なんか3時ぐらい ?12 時前、時計ですね。なんか結構現在時刻っぽいんだけど。11時50分ぐらい。これすごくない？めっちゃんこ高いっすよ。ここ下に森があるんだけど。そうですね、映んないですけど、だいぶ下に木があるんで、だいぶ高いっすね、ここ。お、結構描くな。また、今度ね、なんか森の中にいる紳士、ジェントルメン。下の森ですかね。今、女の人の声しなかった？本当に？いや、歩行者絶対いないと思うんですよ。いや、なんかほら、キャンプとか来てんのかな。それぐらいはっきり聞こえた。マップ見ると橋の下もそんな入れる感じじゃなくないんですけど ね。森だもん。見えた。そうですね、なんかほら森像とかいそうだ。それ知ってる子まだいますかね。いるんじゃない、世の中的には。でもやっぱり青いライトの割には本当に花が全然ない。あとりあえずね、だいぶ下の方に森が見えるのがね、めっちゃ怖いですけどね。俺らえらい高いところにいると思うんだ今。東尋坊の時も話してた通りさ、俺別に高所恐怖症でも何でもないから、こうやって全然見れちゃうのよ。ただあの時のブラックアウトはマジだから。あそこは本当柵もなかったんでね。本当に。シャレになってね。死にかけたんで。あ、でもなんかこっちにも休憩所みたいなのあるね。ああ、そうですね、もう景色見るようなんでしょうね。定点でいいんじゃない、歩いてもあんまりあれじゃない。そうですね、ちょっと検証はあそこでやりましょうか。とりあえず反対側まで行ってみてってとこです ね。一人検証はしやすそう。そうですね。まあベンチで俺座ってやるよ。ここに一人もだいぶ怖いと思いますけど。うん、まあでも明るいからね。まあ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 、そうですね。やっぱり嫌だ。あー、うん、あー、うん、そうです。俺ここで一人検証したくねえわ。あー、やっ
ぱり結構あれじゃないですか、新しいですね花は。新しいね。まあやっぱりあるんですねみたいだね。はい、そりゃ青くもなるよね。はい、やんのこれ。言っちゃったもんな、やるって。橋の真ん中に傘さした女性が出るらしいので。雨降ってんだよ。まあ一応確認、ね、確認のためにねお伝えしておきますけど、1分30秒ぐらいで終わると思うんだけど。短い短い。雨降ってるから。だってもう俺が言ってた話全部前振りになってる。なんかあの辺バキンって。え？ちょうどあの辺。なんもないですよだって。だって普通になんかのバキッて。一応こんなもんなの橋。あの青いとこまでぐらいかな。ですかね。ん？聞いた？声しましたね今。いや声もしたんだけど。あのおかしいよこのベキって音。木とかが折れた音とかそんなんじゃないのよ。人工物が割れた音なの。いきなりじゃん。さあ終わるかなって思ったとこなんですけど。一応これで橋は出てきたかな。ですね、結構大きな橋ですわ。じゃあちょっとさっきのとこ戻って準備しましょうか。やりましょうか。はい、はい、それじゃあですね、一人検証準備終わりました。まあ、こちらですね、ゴーストチューブ行きまして、向こうからですね、ナイトビジョン照らした状態でですね、花のあった一個隣の、ベンチでさせていただきます。ではですね、早速、まあ、ゴーストチューブはもう起動してますのでスピボ使っていきたいと思いますね。結構ですね、まあ、こんな感じで車が通ったりすることはあると思いますけども、画面上には映らないので、こんな形で。今一瞬ちょっと喋りましたけども。こんばんは。よければ少しお話できませんでしょうか。なんか言ってるな。ちょっと声が小さいですね。ちょっとスピードを落としてみましょうか。ゴーストチューブの方は今のところ何も喋ってないですね。え？今、え？なぜ？今こっちがいやみたいな感じで話した後にすぐにゴーストチューブなぜって言ってます。ここにあるというのは、どういったことでしょうか。お近くにいらっしゃるということですかね。今、ナイトビジョンでこちら側を映してるんですけども、もしよければそれもですね、何か映像に残せると嬉しいんですけども、お願いできませんか。やばいね。シンプルに怖い。怖いです。怖いです。確かにちょっとこちら僕も怖いですね。少し会話できませんか。どうしてもこっち側見ちゃいますね。気になっちゃう。ちょっと待って、今ガチで女性の声が聞こえたんだけど。なんだろう。今女性の声しましたけども、どなたかいらっしゃいますか。まあ特にないですね。なんか一人警察始めてから車も減りましたし、
ちょうど0時を回ったぐらいなんで、急に車減ったんかもしれないですね。え？メイ？ちょっと失礼します。メイっ子さんがいらっしゃるんですか？ここには。なんだろう、なんだろう、なんだろう。ちょっとごめんなさい。多分遠くて映ってないと思うんですけど、磁場のゲージがですね、微妙に増えたり減ったりをずっとこの小さな幅でやってるんですよ。父親。父親。ちょっと待ってね。めいっ子さんと父親、まあ親御さんが何かあったんですか？っていうかなんかめちゃくちゃ音するんだけど。マジでマジでマジで何の音これ？今止まった。なんかずっと定期的にコンコンみたいな音がずっと鳴ってるんですよ。あとですね、私は覚えています。僕ちょっと初めて今日来たんですけども、どこかでお会いした方ですか？結構真面目な話なんですけど、お花があるじゃないですか。お花のここにいた。ここにいらっしゃったんですか？袋が風でカチャカチャ鳴るんですよ。それもちょっと気になります。僕とお話はできますか？ちょっとごめんなさい。人の音声だったりそういうのを拾うと、一応ゲージが上がったり下がったりするんですけど、何もしてないのに上がってるんですよ。喋ってもいないのに。なんかが多分小さい音で喋ってるんだと思うんですよね。ちょっとね、やだ。笑けてきた。スピードを続けますね。スピードはあんまり反応ないですね。ちょっとこちょこ喋ってはくださってるんですけど。ちょっと今日はスピード切っちゃいましょうか。だからゴーストチューブがよく喋ってくれてるので、このまま続けてみたいと思います。もしよければですね、ゴーストチューブを返して結構です。僕とお話ししていただけないでしょうか？5つあります。何が？なんか 5つあるらしいです。何が5つあるんですか？それとも、5名の方とかそういう意味ですか？お答えいただけませんか？めっちゃ怖いんだけど、めっちゃ怖いんだけど、これちょっとなんか一定方向を見てられない。ちょっと試しに、そうですね、スペインパラノーマルやってみましょうか。はい、ではですね、スペインパラノーマル起動しまして、ダークモード、いつものあの怖いやつですね、あれにしましたので、このまま再開したいと思います。もうそんなにですね、お時間はないんですが、よければ少しですね、僕と会話ができると嬉しいんですけども、多分この今のこのいろんな機材の感じからしてお近くにはいらっしゃいますよね。もしよかったらお話ししましょう。信号を拾ってますね。ちょっと一旦手持ちにしてみましょうか。もしよければ少し、スペインパラノーマルを返してで結構です。お話しいたしませんか？ちょっと反応してくださらないような感じですね。なんか鳴ってる、なんか鳴ってる。ちょっと待って、言葉喋ってないんだけど、信じるって、信じるの後にセンサーを超音波洗浄で出てる。ちょっと意味わかんないんだけど。メロディーすごい今話してますね。ちょうど今車来ましたね。いや、もうあまりですね、時間ないので、もう少しだけですねお話できれば。すごい磁場拾ってるんだけど、ピコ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 言ってる。むっちゃ鳴ってるんだけど。今僕の至近距離にいますか？
いる感じですよね。ちょっとすごい鳴るんだけど。ちょっと反応が止まってきたみたいですね。はい、ではですね、そろそろお時間になりますので、一人検証の方はですね、以上で終わりたいと思いますが、でこちらですね、花火大会とかある時に結構人が見に来られたりする場所みたいなので、あとは花とかもありますので、もし来られたとしてもですね、荒らさないようにだけお願いいたしますね。ではですね、以上で一人検証の方終わりたいと思います。ありがとうございました。お疲れ様でした。一人検証いろんなところやってきたけど、はい、お花のねすぐ近くでやるのは初めてでね、だいぶ怖かった。そうですね、なんか見えてきますもんね、いろいろと。本当に意味不明な音がずっと鳴ってる。しかも一定間隔で鳴るから、はい、なんかあんのかなって思ってずっといろいろ見てたんだけど何にもなくて。そうですね、あの周りってだって何にもなかったっすよね。なので そんな音が鳴る要素が基本なかったから、はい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 、ちょっと嫌だったのと、ね、ちょっと一人検証中も軽く話したんだけど、はい、お花にこうついてるこう紙袋、はいはい、紙袋というかあのビニール袋、うんうん、あれがね風に揺られてカサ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 鳴ってんのよ。常に気になる。もうそうですね。一回もあってなっちゃったらもうね、ちょっとあんまりいい場所でやってないなって俺は思ってたんで、何かねぜひ映ってたら教えてください。今日も元気にサラダチキンバー。なんかそれ久しぶりな気がします。いただきます。うまっ。うまっ。はい、じゃあ締めの握力ですね。なんか顎が鳴る。68。おお、頑張ったね。そうっすね、まあ怖かったっすからね。めちゃめちゃ怖かった。お疲れ様でした。動画の方ですね、何か映ってたよとか何か聞こえたよということがありましたらコメント欄の方にお願いします。やっぱりサラダチキンバービールに合うよねって思ったあなたはチャンネル登録高評価よろしくお願いします。ではまた次回の動画で。またね。